スなわけで、再開には相当難しい問題をクリアしないと考えたと思います、ね、はい、そうすべきだと思うんですよ。その際にもう一つ勝俣社長が教訓だって言った経験の その経験のもう一つ忘れてない忘れてもらって困るのが、はい、情報公開って言っちゃう。今回の東電は最初火事だけですって言っておきながらポロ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 ついたらすげえ出てきても外へ回ってみます。